バーケンです。相続した土地にある筒状の邪魔な物体、およそ 100kg あって動かせないので、道具を揃えて壊しました。さて、まずは父から相続した電動ハンマーでこの物体が壊せるか試してみます。全然ダメですね。次行きましょう。メルカリで送料別で買った中古のハンマードリルです。相場より安かったので心配でしたが、無事動きました。19mm のドリルの刃も欲しいとコメントに書いてみたら、おまけでつけてもらいました。新しい道具を初めて使うのはワクワクします。中古ですけども。この物体は井戸枠または井戸側というものです。父は簡単には捨てられないものをタダでもらってくるので大変です。私の父親、水難事故で突然死してしまい、いくつかの土地でゴミが散らかったままになっていて、私はそれらを片付ける日々を送っています。突然死したからゴミが残っているというより、突然死しなくてもゴミは変わらないと思います。父は片付けない人なんです。開けた穴にセリヤというものを入れて叩きます。これは新品を3セット購入しました。3本で4150円でした。あれれ、私は素人で実はよくわかりません。セリヤはビニールを外して使うことに気がつきました。なかなか作業が進みませんが、この動画はハウツー系というより、私が行っている相続作業を記録しているだけに過ぎません。素人の私でもこの動画の最後には石の粉砕が上達していくことがわかるので、最後までご覧ください。違うハンマーに交換します。今回は3種類のハンマーを持ってきました。一番大きいハンマーです。また違うハンマーに変えました。実はさっき指を叩いてしまい、手袋を装着しました。19mm のドリルと 19mm のセリヤの組み合わせでできるはずなんですが、なかなかうまくいきません。穴を少しグリグリして広げようと思います。重たいハンマーが一番効果的で、これを振り回すのが大変ですが、これくらいの重量が必要だと思います。この赤いハンマーは Amazon で1608円で買った大五郎両口ハンマー 4P です。私は石川県に住んでいて、今回の作業の場所は石川県です。でも相続した土地の大部分は新潟県にあります。今回この石を割るのは新潟県で石を割るための練習を兼ねています。新潟県にも今映っている画像のように破壊が必要な灯籠と水亀があります。業者に頼むお金はもう残っていないので、自分でやるしか道はないんです。いやー、よかった。やっと一つ目のかけらが取れました。ドリルをグリグリして穴を大きめに開けます。2個目の破片がやっと取れました。
これはドリルではなく電動ハンマーです。やっぱりこの工具では割れません。なかなか進まないので10分ほどカットしています。もうすぐ割れるのですが、叩く音が変わりますので、それもご覧ください。電動ハンマーで楽して壊したいので再度挑戦しますが、やっぱりこの道具はこの場面では役に立たないことが分かりました。穴に残っている粉をどかします。だいぶ慣れてきたので油断していたらセリアが抜けなくなりました。でもまだ残り2本セリアがあるので全然余裕です。抜けなくなったセリアも無事救出できました。裏返して粉を落とすのもいいなと思います。ここから普通速度で一つ割ってみます。コツが分かったのでかなりスピーディーになりました。もう一つすんなり割れました。結局のところ穴を大きめに開けて粉を取り除いてしっかりとセリアがはまりさえすれば割れることが分かりました。いくつかこの後割ったのですが省略します。破片はここに置いておいても邪魔にならないので置いておきます。新潟県でたくさん割らないとならない石があるので良い練習になりました。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。